3匹のヤギ。昔3匹のヤギが仲良く暮らしていました。3匹ともブルーセという名前でした。大きなブルーセは言いました。お腹が空いたなあ。2番目に大きなブルーセはうなずきました。草を食べに山へ行こうよ。1番小さなブルーセは心配しました。途中でトロールが出るよ。谷川の橋の下に岩山のように大きなトロールが潜んでいるのです。トロールがいつも目をギラギラさせて獲物を待っていました。大きなブルーセは言いました。平気さ、行こう。まず一番小さなブルーセがコトコト橋を渡っていきました。するとトロールがニュッと橋の上に顔を出しました。うまそうなヤギだ、食ってやる。小さなブルーセは言いました。僕は小さいから美味しくない。後からもっと大きなヤギが来るよ。それならさっさと行っちまえ。次に2番目に大きなブルーセがカタカタ橋を渡っていきました。トールがギョッと睨みました。おう、うまそうだ、食ってやる。おっと待った、後からもっと大きなヤギが来るぞ。それならさっさと行っちまえ。大きなブルーセはトロールに飛びかかりました。角で一突きしてぐるんぐるんと回した後、足で蹴飛ばして粉々にして谷川に突き落としました。そうして3匹は悠々と山を登っていきました。お腹いっぱい草を食べてたっぷり太りましたとさ。Thank you.